おはようございます。田口真理です。皆さんはアグリビジネスという言葉ご存知でしょうか。農林水産物に加工や流通などいろいろな分野から付加価値をプラスして魅力的な商品やサービスを生み出そうとするビジネス分野のことなんです。兵庫県ではアグリビジネス創出支援事業を実施してその分野を切り開く企業などを応援しています。今回はその支援を活用して頑張っている会社を訪ねます。まず田口さんがやってきたのはのどかな風景が広がる加西市の上万願寺地区です。さあこちらにですね、新しくアグリビジネスにチャレンジしてはる方がいらっしゃるということで、あの方かな。こんにちは。すいません、作業中にこちらでそのアグリビジネスにチャレンジしていらっしゃる方、はい、株式会社ゲンゲンの藤本です。藤本さんよろしくお願いします。今日はよろしくお願いします。え、これ今何栽培されてるんですか。ここはこれは絹里芋でございます。絹里芋って何ですか。絹のように滑らかで美味しい里芋でございます。へえ、あ、そういうブランド。そうですね、自社ブランドです。はい、気になるでしょう。気になります。掘りましょう。え、あ、掘らせてもらえるんですか。はい、この日はまだ収穫シーズンを迎える前だったんですが、掘ってみるとこんなに立派な里芋が。このね、絹、はい、里芋っていうのは どういった里芋になるんですか。あ、この里芋はこの地域で昔から作られてきたって言われている里芋です。平成28年度に絹里芋と商標登録いたしまして、販売してまいりました。兵庫県の認証食品にも認定されております。これでもアグリビジネスっていうのは、はい、どういったところになるんですか。はい、この絹里芋を使って、はいはい、冷凍里芋まで持っていきます。冷凍里芋、はい、藤本さんが代表を務める会社ゲンゲンではこの里芋を冷凍商品化することで令和3年度のアグリビジネス創出支援事業に採択されました。冷凍してる里芋ってどんなんなんですか。おこちらでございます。すごい。はい、お前絹里芋。はい、なんでこれを作ろうと思われたんですか。はい、より多くの人に食べていただくと、まあ、これが一番です。で、たくさんの方から皮剥くのが面倒くさいとか、まあ、あと業務用でございますと冷凍した状態で一年中供給してもらいたいとか、はいはいはい、まあ、そういういろんな声をいただきまして、はい、で思い切ってチャレンジしました。でもその里芋をね、はい、その凍らせるっていう商品っていうのは他にもあるじゃないですか。はい、これ何が違うんですか。はい、前処理にこだわりました。まず皮剥き、これ水をほとんど使わない乾式の皮剥き機でやっております。そして剥き切れないところは手剥きでやってます。あと普通よくボイルされるんですけど、できるだけ生食感に近いように、蒸してます。おー、はい、まあ、あとはですね、ここが味噌なんですけど、岐阜大学さんと急速冷凍する際に究極の温度帯を見つけました。そう、温度とかでも変わるんですか。温度でだいぶ変わってきます。温度と時間と。はあ、はい、それどれくらいの温度で。それはちょっと、それ教えてもらえないんですか。はい、企業秘密でございます。企業秘密、はい、気になるな。ほんまに違うんですか。全然違います。ちょっと食べてみたい。嫁さん電話しますわ。奥さん。ということで奥様の朝子さんに絹里芋の美味しい食べ方を教えていただきました。里芋って言ったら、煮物とか、うん、豚汁が多いかと思うんですけど。そうですね、うん、はい、今日はこちらになります。おでん。これを。お、これをお願いします。でもこれ今凍ってますよね。はい、これも開けてこのままポンと入れていいんですか。はい、冷凍のままお鍋に入れるだけの超手間いらず、15分ほど煮込めば出来上がり。いただきます。いただきます。めちゃくちゃ美味しそう。15分でこんなにも仕上がるんですね。さてそのお味は。うん、まあ、おいしい。滑らかで、ほんま新鮮な里芋を入れたぐらい生のお芋感が。ありがとうございます。嬉しい。おでんいいでしょ。めっちゃいい。その他里芋と同じ冷凍技術を使って商品開発中なのが黒枝豆。田口さんもびっくりの美味しさでした。
皆さんに感動していただける商品作り、まあ、こちらをモットーにやっていきたいなと思っています。応援してます。ありがとうございます。ありがとうございます。さて今度は姫路市にやってきました。こちらにもアグリビジネス創出支援事業に選ばれて頑張ってらっしゃる方がいるということで、まずはですねこちらのビニールハウスにお邪魔したいと思います。こんにちは。あ、こんにちは。こちらは何を作っていらっしゃるビニールハウスなんですか？実はパッションフルーツの実がたくさんなっておりました。ここにまだ青い実がなっておりました。 あらまあらま、これがそうですか？はい。え、青かったですっけ、パッションフルーツ？いえ、これがこれから完熟していきまして実が赤くなっていく。こちらが完熟していい色合いになった果実。田口さん、特別に試食させていただきました。あ、すごい、このタレのプチプチも、いやでも甘い、美味しい。ありがとうございます。なんかちょっと酸っぱい部分も程よくありながら甘みがあって、はい、若い頃からハワイが大好きで何度も訪れている藤橋さん。そこで知ったパッションフルーツの美味しさに感動し2年前から栽培を開始しました。このパッションフルーツをね作る上で、はい、なんかこだわってらっしゃるところとかあるんですか、栽培？そうですね、私たち実は養鶏場近くでやってまして、はい、養鶏場から取れる鶏粉っていうのは実は素晴らしいもんで、その鶏粉を特別な方法で発酵させて高酵素アミノ酸堆肥という栽培するのにすごい適している堆肥を使ってますので、無農薬、そして有機栽培。県からの支援も活用しながら藤橋さんはパッションフルーツの美味しさを広めようと加工品作りにも力を入れています。こちらは地元姫路の老舗日本酒メーカー坪坂酒造。今藤橋さんと一緒に新しいリキュールを共同開発しているんだとか。こちらが、あ、そうですね、はい、藤田さんとこのパッションフルーツを使ってお酒、まだ試作段階ではあるんですけどね、はい、種が入ってるんですかね。種ありと種なしとっていう、はい、まあ、2種類果汁と弊社の日本酒、はい、でそれから糖分とあとクエン酸、もうこの4種類だけの材料で。お酒が大好きな田口さん、もう飲ませていただくしかないんですよね。めちゃくちゃ美味しいです。ありがとうございます。あのお酒のやっぱ味わいもしっかりありながらも、やっぱこの種とかもある分その果汁感と食感もそうですし、ほんのり甘さもあって、そうですね、はい、美味しい。地酒っていう風にやってるんやけども、うん、地リキュールっていうんですかね、夢咲町内で作られるパッションフルーツですのでね、なんとか成功させたいなと思ってますね。ハワイ好きの藤橋さんは昨年9月JR 姫路駅近くにハワイアンレストランをオープン。先ほどのリキュールを使ったオリジナルカクテルを提供しようと現在試作中なんです。それがご覧の2つ、どちらもパッションフルーツの香りや果汁の色合いを生かしたトロピカル感あふれるカクテルです。まずはオレンジジュースが入ったものから。めちゃくちゃ好きですねこれ。あ、そうですか。もうすごい飲んだ瞬間からあのパッションフルーツの香りがふわーっと、もう美味しい。そして次はソーダで割った方を混ぜます。はい。おー、あ、混ぜても可愛い色が、うん、さっぱりしてる中にパッションフルーツの香りとほんのりした甘みしっかりあって、あと2、3杯作っていきましょうか。え、飲めちゃいますほんまに美味しい。今後ね、このアグリビジネス、どんなことにどんどん挑戦していこうと思っていらっしゃるんですか？有機肥料を生かしてパッションフルーツ今回できましたけれども、これだけじゃなくてもっともっとなんか楽しんでいただけるような野菜やら、そんなことをやっていくことによって日本の食の力を取り戻すっていうのをテーマにして私たちはやってます。応援しております。ありがとうございます。ください。ありがとうございます。
いやー、皆さんいろんなアイディアでアグリビジネスにチャレンジされていましたよね。これからも兵庫県内にどんどんこういった企業が増えていって、新しい産業分野として発展していったら素晴らしいことだなと思いました。私もこれからも応援します。